渋滞じゃない？これで次の監獄島に行けるね。姫、待つんだ。あいつがいる。ヒロチ、どうしてあいつがこんなところに。まさかこんなに早く遭遇するなんて。メアリー、危ないから離れてはダメよ。逃げようぜ。あいつには関わんねえ方がいいって。ダメね、もう向こうも気づいてる。いや、初めから待ち構えていた。おい、ようやく来ましたよ、動くゴミども。よくもまあ、あんな最下層からここまで来たものです。あのまま地上で死んでいればよかったもの。一時期となく逃げ回って手間かけさせて。久しぶりですよ、ゴミにここまで苛立ったの。マスターには手を出すなと言われていますが、ここまで私の管轄区域を荒らされたとあってはさすがに許すことはできませんね。管轄区域？この監獄島はギロチンが管理しているの？話しぶりからするとそうみたいだね。逃がしてくれる気はないよね。くそ、こんなことならケビを使ってテントで寝てりゃよかった。さて、ゴミ相手にこれ以上話すこともありません。今度はきれいに内臓をぶちまけてくださいね。ちょっと待って、どうしてそのマスターって人は僕たちに手を出すなって言ってるの？おい、お前、今気安くマスターって言ったのは、地面の底を這い回っていたゴミが軽々しく口にしていい存在じゃないぞ。じゃあなんて呼べばいいかな。対話をするくらいいいじゃないか。黙れって意味もわからない。いいから、死ぬ寸前まで口を閉じてろよ。お前の口は地ヘド吐く以外価値なんてねえんだから。それに今から死ぬお前たちに何の関係もないこと。ダメか。不快になるだけだから無理に会話しようとしなくていいわ、ジャック。少なくとも叩き伏せた後じゃないと何も聞き出せないと思う。勝てる気で嫌がんのか、ゴミで虫けらのお前らごときが。この私に。どうかな。ただ僕は姫に強くなるって誓ったんだ。前のようにはやられない。うん、私たちはこんなところで死ねないもん。うるせえ。ゴミ同士の絆とかバカか。大仏と土砂仏が混ざり合ったところでただの声だめが完成するだけだろうが。イラつくイラつく。絶対にぶっ殺してやる。来るわよ、構えて。みんな絶対に生き延びよう。強そうだ。私の番だね。華麗にやるぜ。頑張るわ。きっとうまくいくわ。みんな下がって。任せて。勝つのはいいかい。私の番だね。ちょっと待って。緊張するな。聞いてくれ。助かったわ。任せて。あ、待って。行くぞ行くぞ。任せて。受けてるの。行くぜ。さっさと倒れろ。
僕の番だね。どうだ、いい気持ちいい。これくらい覚悟、出番だね。全力でいくよ。私の番だね。終わりにする。謎の覚醒、いくぜ。これくらい頑張るわ。緊張するな。任せて。ありがとう。いいぞ。じゃあ待ちくたびれたわ。ありがとう。悪いな。受けてる。これくらい。お願い。いい調子。任せて。よりやりますね。地上で揉まれて多少は環境に適応したゴミになったか。みんな大丈夫？大丈夫よ。前に比べたら私たち戦えてるわ。あれから僕たちだって
いくつも監獄島を生き抜いてきて強くなってる。決して勝てない相手じゃないよ。強くなった景色少女が5人もいるんだもん。なんとかなるよ。少しばかり戦いで生きながらえただけで、その喜びよ。いかに低レベルな世界で生きてきたか知れるというもの。それなのに調子に乗りやがって、はあ、本当に腹渡が煮えくり返る思いだ。マスターからはアリスだけは絶対に殺すなと言われているが、ここまで舐められたら我慢ならないな。ギロチンの気配が変わった。まだ力を隠し持っていたの？さっきので全力じゃなかったのかよ。あれで全力だと思ったか。もう後悔しても遅いぞ。綺麗にスライスして並べてやる。マスターから連絡ですか？何？どういうことですか？もしかしてマスター、どこかで見ているんですか？一体、どうしたっていうのかしら。変な機械を見たと思ったら、急に。おい、かかってこないのか？僕たちの覚悟はとっくにできている。人が手が離せない時に好き勝手言いやがって。やっぱり殺してやろうか。くっ、ダメだ。いかに愚かなゴミどもの掃除といえど、一時の劇場に身を任せてマスターの命令を無視するなど。くそ、もう少しで皆殺しにできたのに。待て！言ってしまったわね。突然表情を変えて、一体何があったんだろう。